CJJ 東京インチ教授さんの小沢でございます。今日組んでる自転車はコロナ後の V3、もう終わろうかなと思ったんだけど、ちょっと調整しきれないところがあったんで、これはこう同じような症状の人がいるのかなと思って情報共有しようかなと思います。はい、何がおかしいかっていうと、ここら辺調整してったんですよ。そしてここね、トップに入れると聞こえます？これね、2枚目のシフトアップポイントに引っかかってる音なんだよね。試しにこういう時にこのカッカッカッって音があるじゃない。これシフトアップポイントに引っかかってるから、これをちょっと向こうに押すと音がもっと悪くなるね。ほら。で指で強制的にこっち側、手前側に引くと治るでしょ。これでこのトップのところでプーリーの位置が悪いなって思うわけだ。ほんでどうするかっていうと、通常は12速の場合はですね、ボタンをこうやって押すでしょ。そうすると黄色くなるじゃない。黄色くなると調整モードになるんで、このボタンをポチポチすれば行きたい方向に行くじゃない。ところがさ、これ向こうには行くのよ。ほら今ピクッと動いてあって、本当はこっち外側に行きたいのに、ほら赤い点滅になっちゃうの。ほら今ボタンを押してるんですよ。赤い点滅になっちゃう。もう電気的調整はいっぱいですよっていう印なんだね。赤い点滅はね、もうこれ以上こっちには電気的にはいかない。リミットはさ、もう十分解放されてんのよ。だからリミットのネジの問題じゃない。さあなんででしょうってことになるんだけど、このディレイラーね、こうつける前にここね補修したんだけど、地面にぶつかってんだよね。で傷が結構ざっくりついてたんだけど、 CDJ のタッチアップで直したやつなんですよ。それ自体はね、もう何回もネタに上げてんで、動画にはしてないんですけど、倒れてるんだね。ここら辺が曲がってんのかね。向こうに曲がっちゃってるっていう可能性があるんですよ。したらじゃあどうするのよってことになるんだけど、こういうワッシャーを買ってきて、このワッシャーは外径が20で、内径が10で、厚みが 1.28、1.3 かね、1.3 ミリのワッシャーですね。でこれねこのままだとちょっとつかないんで、削ってやんなきゃダメなんですね。これぐらいね、はい、これぐらい削ってやります。今削ったこれをですね、こうやって入れて、はい、こんな感じ、こんな風にここにワッシャーが入って、1.3 ミリワッシャー分こっち側に移動したわけだね、このリアデレイラーは。はい、で再度調整していきます。ガチャガチャシフトアップポイントに引っかかる音はなくなりました。推測になるんですけど、落車とかでここら辺がぶつかった時にこう微妙に歪んでしまったやつを直す方法なんです。本当の意味で言うと正規の方法ではないけど、今これ105でも3万円2万5千円でしたっけしますからね。これで使えるんじゃないかなと思ってます。本来はシマの車とすれば買い替えた方がいいっていうことになるでしょうね。ここの部分は交換が、このアーム部分は交換が効かないんでね、そんな感じでございます。同じような症状でどうにもなんなくなっちゃってる方の救済策になればいいかなと思って情報共有はしましたけど、本当のやり方ではないんで、あくまで真似をされるんであれば自己責任で行ってくださいね。本当は取り替えた方がいいと思います。何が起きるか分かんないですからね。アルミなんでね。はい、そんなわけでどうも。